この夏は何をしようかなって思ってる？そんなあなたに最新のいたずらを教えよう。でも友達が仕返ししてきても怒らないでね。テストって嫌だよね。全然わかんないよ。ラーナはどうかな？ちょっと答えを教えてくれない？わかったよ。もっとこっそりやらなきゃ。やめてよね。見ないでよ。うまいやり方はないかな。三つ目の目を使って、いわゆるカメラのレンズで。完璧だ。うまくいかなかったか。先生が居眠りしてる。これならバレないぞ。はい、テスト終了。さあ渡して。ハタム？うまくいくと思ったのに、またダメだったか。時間がもうないよ。適当に書いとくか。待てよ、ラナ。何よ。面白いもの見たい？え？うわあ。ほっぺた貫通しちゃったよ。穴が開いちゃった。おっと、居眠りしてた。うまくいった。ラナが気を失ってるうちに。友達にいたずらするときは食べ物を使うと楽しいよね。特にタバスコがあればね。あなたって最高よ。トマトソースみたいに見えるから、スパゲティのいたずらがいいね。ご飯できたわよ、アトム。あ、晩ご飯作ってくれたの？お腹空いたでしょ。召し上がれ。ああ、見てらんない。エリーは楽しんでますが。見物だわ。うん、美味しいね。どんなレシピ？口が燃える。牛乳。あった。でもまだ辛い。あー、ヘリヘリする。やっと収まった。エリーのやつ、仕返ししてやる。何にしよう。うん、復讐だ。エリーって辛いのが好きなんだよね。それなら便器を辛くしよう。便器が火の玉になるぞ。これで思い知るはず。あ、やばい、来た。唐辛子地獄を見せてやる。はあ、ん？お尻がヒリヒリするんだけど。辛いものなんか食べてないけど。どいてー。大成功。簡単ないたずらをしたいなら、ゼラチンの魔法がおすすめ。グラスにゼラチンを小さじ数杯入れて、好きなジュースを注ぐんだ。これで超面白いいたずらができるよ。しっかり混ぜて。できたら冷蔵庫に入れてね。何時間か置いておきましょう。どうかな？一見普通のジュースに見えるよね。普通のジュースも用意しておいて。さあ、いたずら開始。ラーナ、喉渇いてない？どうぞ。おいしい。おっと、ジュースが。わあ、びっくりした。この口可愛くない？セクシーよね。
よく見てて、ここからが本番。気づかれないようにグラスを入れ替えよう。ヘリーにもかけるふりしようよ。そうね、それ最高ね、エリー。いやー、なんで最悪。うちゃアダムが。うまくいったね、アダム。このケーキパーティーで喜ばれるはず。キットカットがいっぱいなんて最高でしょう。なるほど。そして上にはホイップクリームをのせるんだ。あれ、店内はもう一本あったかしら。ついにチャンスだ。よし、僕の好きなやつ。エリーは気づかないはず。一口目が美味しいんだよね。もう一つ取れるかな。お皿はどこだ。アダム、ひどいわ。思い知らせてやらなきゃ。食品着色料を使ってね。このいたずらには注射器と食品着色料を使うよ。着色料を吸い取ったらお菓子に注射してね。袋の上からで大丈夫。そうそう、全部注射して、そして目立つところに置こう。私っていたずらの天才ね。手を洗わなきゃ。アダム騙されるかな。エリー、またケーキを焼いてるの。お菓子食べてもいい。ラナ、待って、それ違うの。ラナ、ちょっと食べたかっただけよ。いいのよ、行きましょう。何？あれ、お菓子がない。ちぇ、あ、これは何だろう。いただき。げ、最悪。あ、でもいい匂いだな。味はどうだろう。うん、美味しい。やっとゆっくりできるぞ。もうこいつら何なんだよ。試合が見れないじゃないか。だって看板を見てなかったのよ。閉まってるなんて分かるはずないわ。もういや、お菓子でも食べよう。あ、なんだよ、僕のポテチ。豚みたいに食べてるよ。キンキン声がうるさいな。できることなら追い出してやりたいよ。いや、それより思い知らせてやろう。アイスキャンディーの型を使って特製アイスを作るんだよ。恐怖のアイスって言うべきかな。それぞれに虫を仕込むんだ。大丈夫、偽物だから。そして好きなジュースを入れよう。どんなジュースでも OK。 虫で味は変わらないからね。虫くんたち、また後で。冷凍庫に入れる前に棒を刺しておいて。最後の1本、凍るまで数時間待ちましょう。固まったらこんな風になるんだ。虫は隠れてるね。出来上がり。さっきは怒ってごめん。アイスを持ってきたよ。美味しそうに食べてる。何これ、気持ち悪い。これってやっぱり最悪。いたずら大成功。2を繰り上げてマイナス5を足して公式に当てはめると。ねえ、私にも聞かせて。意地悪。ねえ、この問題教えてくれない？アダム優しいじゃない。ラナ、
見てなさいよ。ラナ、やめろ。なんてことするんだよ。1万円もしたんだから。ありえない。パニックになる前にちょっと巻き戻してみようね。アダムが後ろを向いた時、ラナがささっとイヤホンを取ったんだ。面白いことが起こるよ。本物っぽく見えるでしょ。アダムは自分のイヤホンだって思うはず。向き直る前に貼っておこう。ささをノートにね、急いで。もう片方も忘れないで。よし、さあ叩きつけて、ボーン。大丈夫、本当のイヤホンじゃないから。あれ、探してるのはこれ。笑えないよラナ。急にバイオリンを聴きたくなったよ。君ならこんないたずらしてみたい？友達とこの動画を共有して、ワン・ツー・スリー・ゴー・ボーイズにチャンネル登録してね。他にも面白い動画があるからね。